大きいのは片付いたわね。でもまだ雑魚がわらわらと。この数を倒すとなるとかなりの消耗戦に。風？ルイゼ？一体一体いていたらキリがないわ。教えてあげる。ハヤテは変幻自在だってこと。烈風よ、我が弓に宿れ。奥の旋風となりて横島な命を切り裂き運び行け。ペネトレイトウィンド。この技は凄まじいですね。風のマナを集わせて敵を貫くなんて。ああ、あれだけいた敵が一瞬で。これほどの使い手とは。これくらいできて当然じゃないとルーエンを守れないし。なあルイーゼ、ルーエンを守るって決まってるみたいだけどさ。俺たちもいるし、ルーエンだって戦えるんだし、一人でそんなに頑張んなくても。何言ってるのよ。ルーエンを戦わせるなんてありえないわ。私のルーエンに何かあったらどうするのよ。姉さん、僕は大丈夫だよ。自分の身くらい自分で守れる。ダメよ、私が守ってあげるから。何としても私が守らなくちゃ。ルーエンには傷一つを負わせない。姉さん。また話を聞いてもらえなかったみたいだけど平気かい？うん、いつもこんな感じだから僕の気持ちなんて関係なくて。魔獣か、数は多くない。みんな道を開くぞ。行くぜ。はっ。かわされたか。そっちへ行ったぞルーエン。僕だって戦える。行くぞ。危ないルーエン、下がって。ルイーゼ、今出たら間に合わない。ルーエンは私が守るんだから。すべて追い払えたようですね。ルイーゼさん、傷を見せてください。これくらい何でもないわ。いいから見せてください。これは跡が残るかもしれませんね。姉さん、どうして無茶したの？僕に任せてくれればちゃんと。言ったでしょ、ルーエンのことは私が守るって。だから。何それ。ティオ。守られてるだけの子供じゃないんだ。あ、ルーエン。おいルーエン、どこ行くんだよ。俺とリュカはルーエンを追う。お前らは野営の準備をしといてくれ。ルーエン。天津使い、風よ吹け、弱き者を守りたまえ、何時が願いを、ハヤテが届けん。私の願いも、届けて。こんなところにいたんだね。
王子、ルーエンは？今は落ち着いてぐっすり寝てるよ。少し話さないか？ええ。さっき口ずさんでいたのは何？印象的な歌だったけど。古くから村に伝わる歌よ。お祈りなんかに使うの。私は母に教えてもらったの。ちょっとした思い出ね。聞いてもいいか？君たち家族のこと。大した話じゃないわよ。父は私が幼い頃に亡くなったの。それからは母が女で一つで私たち兄弟を育ててくれたわ。母は病気がちで、でも私たちを育てるのに無理を重ねて、結局私たちを残して行ってしまった。ルーエンをよろしく、幸せになって。それが母の最後の言葉。大変だったんだな。でも泣く暇もなかった。ルーエンを育てるのに必死だったから。自分の全てを投げ打ってルーエンを守ってきた。あの子は私の全てなの。だからあんなに必死にルーエンを守ろうとするんだな。ええ。誰にも理解されなくても私は私のやり方でルーエンを守るわ。ルーエンにも理解されなくていいのか？ルーエンは他人じゃないだろ。それは今まで喧嘩したことなんてなかったわ。でもルーエンの言葉を聞いて、ただの独りよがりだったのかもって。ルーエンを幸せにしたいって頑張ってきたのに、私の願いは届かない。今は行き違いが起きてるだけだよ。そうなのかしら。風が強くなってきたわね。そろそろ行きましょうか。明日も進まなくちゃならないから。ルイーゼ。